知り合い。仲間。知り合い？知り合い。一緒に飲んでた。一緒に飲んでいや知り合いだから。知り合い？絶対に知り合い？じゃあ声かけてあげた方がいいっすよ。いやいいよほっといて。知り合いなのに？かわいそうじゃないですか、こんな知り合い。絶対にほっとかない方がいいですよ。声かけてあげてくださいよ。なんて子ですか？何さん？何さん？絶対に違う。なんで知り合いのふりするんですか？下心があるんで。何がいいんすか？下心があるんで。教えてよ。下心があるんでやめてください。酔っ払ってないと無理じゃないですか？多分無理っすよ、お兄さんじゃ。お兄さんじゃ無理っす。声かけな。声かけてみてください。いいっすよ。いいっす、いいっす。友達ならぜひどうぞ。すごい硬くな。硬くなさがすごい。大丈夫？いや、姉さんビールしてる。危ないわ。多分次話しかけられる方が辛い。経験済みなんで。年取ら。あなた方に話しかけられてゲボしてるのでこっちが。ゲボとか言うな。反応するだろ。まだ最初かもいいから。俺だと最終回。大丈夫です、別に俺ら持ち帰ることじゃないんで。ガチモンの知り合い来た。知り合いいるんで。お兄さん。お兄さん。はい、帰った方がいいっすよ。多分やめた方がいいですよ。ガチモンがいるから知り合い言ってたけど。帰った方がいいよ。本当に。お兄さん。捕まっちゃうから絶対無理です、絶対無理です。消えろ。捕まっちゃうからやめな。知り合いじゃないから、知り合いじゃない。絶対に違うから。お兄さん、行きましょう。消えろ。まず追ってる時に手を使ったんです。